そなたとならきっと大義の道も歩めよう。ありがとうさんでした。あれ、あなたもしかして山賊？やった、やった、やった。おお、べっぴんさん発見、いただき。敵将を撃ち取ったよ。あれ、ごめん、私の敵じゃないのね。あのね、私、山賊退治に行くところなんだけど、よかったら手伝ってくれないかな。やった、やった。やった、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 やった。ドリア、ドリア、やった、ジョイのアリミル、やった、やった、やった、撃ち取ったよ。やった、やった、
よっと。撃ち取ったよ。なんだお前、野郎ども立たんじまえ。敵将を撃ち取ったよ。おい急ろ、飯食ったも働け。くだらんが退屈しのぎにはなるか。なかなかの強さと気概だな。俺の処遇、貴様の判断に委ねるぞ。敵将を撃ち取ったよ。やめてくれ。それがねえとオラたち生きていけねえだ。いらっしゃいませ。ゆっくり見ていてくださいね。どうだ、俺と新しい世を作ろうぜ。ありがとうございました。敵将を撃ち取ったよ。
ったよ。打ち取ったよ。打ち取ったよ。
しょ。敵将を撃ち取ったよ。敵将を撃ち取ったよ。鍛えたいんだ。どんな許可が望みだ。これはいい出来になったな。また来るがいい。そこのお主、助けてくれんか。さては、やつらに雇われたな。敵将を撃ち取ったよ。敵将を撃ち取ったよ。切るわい。いいことするとご飯がうまいだな。敵将を撃ち取ったよ。
なんだお前は。手紙か。どれ見てやるとするか。礼は言っておこう。このような屈辱許しませんわよ。取ったよ。武器を鍛えたいか。どんな許可が望みだ。また来るがいい。
助けてくだされ。なんだお前、敵将を撃ち取ったよ。感謝しますよ。これで商いができる。人助けなどすると気持ちが若返るわい。取ったよ。力も使ってくれ。ありがとうさんでした。取ったよ。Yeah.
たちの村から出てくだ。敵将を撃ち取ったよ。ちょっとか。敵将を撃ち取ったよ。
敵とはいえ、今で違う大義を抱くか。大活躍ですな。一応打ち取ったよ。美しくありませんね。
将を打ち取ったよ。どいつが奥の未来よ。撃ち取ったよ。我らの拠点が落ちてしまうとは。最近肌に合わないことが多いですね。私は旅の商人です。お会いしたのも何かの縁。これをどうぞ。いらっしゃい。じっくり見てってください。ありがとうさんでした。撃ち取ったよ。
好き勝手は許さないんだから。一応打ち取ったよ。そいつが奥の手だよ。どうだい。敵将を打ち取ったよ。全然かなわなかったみたいね。あなたにちょっと興味湧いてきちゃったわ。やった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 こいつが奥の手だよ。国をなすに地に必要ですよ。敵将を撃ち取ったよ。打ち取ったよ。やった。いらっしゃいませ。ゆっくり見ていってくださいね。ありがとうございました。そこの、そう、そなただ。俺の大切なトランナーが何者かに奪われた。お前の力で無事に取り返してくれんか。
べえ、見つかっちまったか。一応打ち取ったよ。敵将を打ち取ったよ。敵将を打ち取ったよ。無事戻ってきてくれたか。感謝するぞ。これを受け取ってくれ。送ってきたな。いい調子じゃ。取ったよ。こいつが奥の出ないよ。どうだい。おお、そなた、良いところに通りかかった。この先に化け物がいて、進軍がままならん。そなたの服にて退治してくれないか。
なおい、そこのおめえ、この先に敵のお宝があるんだけどよ、ひとっ走りしてお宝取ってこねば。盗みを許す世などない。天罰を受けよ。撃ち取ったよ。助かったぜ。
打ち取ったよ。敵将を打ち取ったよ。そいつが奥の手だよ。取ったよ。なんだお前、やろうぜ、たたきまえ。おい急ろ、飯食ったも働け。くだらんな、退屈しのぎにはなるか。敵将を打ち取ったよ。敵将を打ち取ったよ。なかなかの強さと気概だな。俺の処遇、貴様の判断に委ねるぞ。山賊さんですか？おお、べっぴんさん発見。いただき。すいません、悪い方じゃないんですね。私これから山賊を懲らしめに行くんです。でも不安で。手伝ってもらえませんか？
打ち取ったよ。ありがとうございました。いつもありがとうございますだ。これ受け取ってください。いらっしゃいませ。ゆっくり見ていてくださいね。ありがとうございました。打ち取ったよ。
打ち取ったよ。木は熟しました。攻めに転じます。オラたちの胸から撃てくだ。どうだい、オラオラ、死にた奴は前に出ろ。取ったよ。サザスケなどすると気持ちが分かれるわ。こいつが奥の日だよ。死にた奴は前に出ろ。こいつが奥の日だよ。どうだい、やった。こいつが奥の日だよ。どうだい、こいつが奥の日だよ。素晴らしいですね。取ったよ。こいつが奥の日だよ。
奥の手だよ。撃ち取ったよ。おめえとは最初から意気投合してたっけな。ま、これからも俺が暴れる時にはおめえがいるってことよ。私は旅の商人です。お会いしたのも何かの縁。これをどうぞ。